こんばんは。みりんが9時半をお知らせします。イエーイ。いつもよりねちょっと早めな時間なんですけど、そして今日も15分ぐらいしかできないんですけど、ちょっとでもね皆さんとお話できたらいいなと思って配信してます。イエーイ。皆さんはもうこの時間は晩ご飯はもう食べましたか？もう食べた？もう食べたのかな？うん、食べたんだ。みんなもうこの時間は食べてるんですね。そっかそっか。もう寝る時間早い。私はねだいたいこの時間はまだ家に帰ってないことが多いので、まだまだですね晩ご飯を食べてないことが多いです。今日はねもう食べたっていうか、お昼ご飯が遅かったんだよね今日。だからまあそれが昼夜ご飯って感じかな。だいぶ遅い昼ご飯、だいぶ早い昼ご飯、夜ご飯って感じです。あ、すごい、なんかこれなんだろうな。あ、金田さん睡眠不足中ありがとうございます。すごいドロドロしてる。ドロドロありがとうございます。あきんどさんとはわっしょいわっしょい、ありがとうございます。あといのけんさん、かわいい夏のくまちゃんとはありがとうございます。わっしょいわっしょい。幽霊タワーっていうの、へえ、そうなのね。試しやね、へえ、幽霊の日っていうのがあるんですかね。そうなんだ。タルタらしいギフトいっぱい入れて、本当にちょっと見てみよう。ファーン、後ろ見てっていうギフトがあるの。へ、あ、このろうそくもそのギフトなのかな。ギャーだって。へえ、すごい。ちょっと待ってね。どれだ。お知らせ。あ、幽霊の日ギフト追加のお知らせ。あ、今日から。今日の11時から。8月2日だって。部屋真っ暗にして顔をライトで照らしながら配信すればムード満点、暑さ吹き飛ばすひんやり配信を楽しみください。だってカバンどこやったっけな。あ、向こうにあったっけな。あれ、カバン帰ってきてただいまって言ってカバンどこに置いたっけな。カバン、ただいま、ちょっと待ってね。ちょっと今本当の、あ、カラミカラミ、ちょっと本当の暗闇配信です。ちょっと待って、ね、よいしょよいしょと、これを持ってよいしょよいしょ、はあ、ただいま、
よ全然。面白い。じゃあ私のカバンのここにはクレベリンと LED のライトとジェルと日焼け止めがついてます。ドロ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 。あまり真っ暗にすると私が怖いので。あ、だいぶ暗くなった。でもテレビついてるので私的には、はあ、いい感じ。どう、後ろ見て。だって後ろはね、壁でーす。キャー、ちょっと怖くなるのでやめます。はぁ、あ、楽しかった。ですね。ねえ、皆さん肝試しとか行ったことありますか？ああいうのは遊びでね、やっちゃダメなのでね、やったらちょっとしばらく握手会とかにはね来ないでくださいね。はい、もしねこう握手会にね来るときはね、あの芝にね塩を貼ってからね来てくださいね。窓かと思った。どの辺が、 あまりコンコンすると大人の人にうるさいって言われちゃうけど、守護霊がついてる。あ、でも守護霊ってなんかみんなついてるらしいですよね。あの、あなたもついてますよ。でもいい人だから、いい人守ってくれるから。いや、肝試ししたことはないです、ないです。そんなね、そんなね、夜ぐっすりゆっくりしてる人のところにねこうお邪魔してわざわざ怒らせるようなことはしないです。別に肝試し、まあバンジージャンプとかならやってみたいかな。肝試しって肝だって、肝試しって肝を試すためでしょ。うん、肝試しって、ね、遊びでやるものじゃないので、皆さんなんか、ね、若い方とかはね、ノリで肝試し行こうぜとかねなってもね、ちょっと明日用事があるからとかね。ね、なんでわざわざ怒らせるようなことするんですかね。それで怒ったらなんかね、わーってなって。ですね。まあ夜は安静にお家でゆっくりしてるのが一番ですよ。ゆっくりお家でゆっくりテレビ見て、お風呂にゆっくり入って、なんかスチューデンツ見て。うん、あ、幽霊はおらん。なるほど。あなたは霊を1信じる、2信じない。はい、あなたは霊を1信じる、2信じない。加速度増せば少年からの風が心地いい、君の家まで何分かかる、手つけた太陽、油汗に声、
10、9、8、7、6、5、4、3、2、1。おお、まあよく、まあ信じる方がちょっと多いって感じかな。へえ、なんだ、見たことはないけど、いないとは言えない、あなた次第です。あ、なるほどね、いろんな、あ、いません、なるほどね。まあでもいないって思ってる人は見たことがない、イコール見たことがないってことですよね。だから、まあ、約半分ぐらいの人は見たことがないってことですね。私はちなみに見たことないです見たことないけど、なんかあれってなったのはなんありますね。まあ今ちょっと私一人でいるんで、それお話しするのも怖いんで、もし聞きたい方は日中の、もし握手会が始まってお話聞けるぐらいの枚数を持ってお話聞きに来てください握手会ってね、日中だしね。そうそう、だから人もいっぱいいるし全然話せるよ。うん、人いっぱいいたらね大丈夫だよ全然。あ、時は戻そう。あ、チェキ申し込みました、ありがとうございますね。ありがたいことに完売したみたいで、チェキありがとうございます。なんか完売したけど、なんかカートに入れてる人がカートから外したとかなのかな、なんかこうタイミングによって変えたり変えなかったりあるみたいで。あ、昨日注文した、ありがとうございます。ごめんね、昨日言えなくって、ショールームができなかったので。ツイッターもね今日の朝投稿したので、ありがとうございます、申し込んでくださった方。そう、私のメールでなんか行ける時もあるらしいよみたいな言って、めっちゃ頑張って運よく変えた方とかいらっしゃったみたいなので、まあ完売はしたんですけど、まだ諦めなくていいよっていうことなんですかねあ、15分経過しました、やったー。嬉しい嬉しい。じゃあ男女読みます。13位、ウルフさん、ユミリアシー、カマサハムニダー。2位、スギアンさん、ショールームはアロットオフファン、ありがとうございます、 Thank you。 11位、タネさん、ありがとうございます。19位、サイミリにガチ買い中、ありがとうございます。キアおいでます、元気さん、女神ありがとう、チェキ予約済み、楽しみ、ありがとうございます。8位、スランプくんさん、ありがとうございます。7位、くまねパパさん、ありがとうございます。6位、なおさん、毎日頑張って、偉いよ、ファイト、好きだー、ありがとうございます。5位、石秀さん、中亀しんこ大好き、ありがとうございます。4位、ちまささん、ありがとうございます。3位、遠藤さん、ゆみ、大大大大大好き、ありがとうございます。2位が、いのけんさん、ありがとうございます。そして第1位が、あきんださん、ゆみ、不足中、ありがとうございます。タワーも。ありがとうございました。どうぞどうぞ、のけんさんもね、ありがとうございます。パチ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 、プー。明日はね、なんかそう、久しぶりに手持ちじゃなくてちゃんと配信ができたらいいなと思うので、はい、ぜひぜひゆっくり、明日もね、お休みの方多いと思うので、ゆっくり一緒にできたらいいなって思います。明日も多分夜に配信するかなので、よろしくお願いします。そして明日は海の日なんですけど、海の日
のなんかツイッターの企画があるみたいなので、まあ、メール取ってくださってる方はメールでね URL 送ってるので見てください。うん、ね、みんなでツイートして海の日のやつねトレンド入りさせましょう。あ、メール来たよ、ありがとう。そう、そしてまだね7つ送ってないので今からすぐ送るのでシオルもありがとうございましたって送るね。じゃあなんか珍しいね、そのメールショールームの後に送るのってすごい新鮮な感じ。じゃあまた明日お会いしましょう。それでは最後までありがとうございました。明日も一日頑張りゆめりん。それではおやすみなさい。バイバーイ。おやすみなさーい。